こんにちは、鮫島です。今日はですね、新しいオタク部屋を作ろうと思ってまして、もう3回目になるんですけど、こうやって YouTube に上げるのは。今回も、ディスプレイをちょっと組んでいこうかなと思います。っていうことで、もう早速どんどんディスプレイをしていきたいんですけど、前回同様、だいたいこういうものを置きたいなっていうものはある程度もう決まってます。あとは細かいところをちょっといじって様子を見ながら変えていこうかなって感じなんですけど、オタク部屋のルームツアー結構久しぶりかなって思ったんだけど、そうでもない？実際どうだろう。この動画は全部完成した後にルームツアーの動画を撮るんですけど、そっちがほぼメインっていう感じで、それのおまけみたいな動画です。ちょっと制作の様子というか、こうディスプレイしてる様子も、見てもらったら楽しいかなと思って前回からあげるようにしてたんですけど、その前回のね、第2弾のオタク部屋のルームツアーで、その時も同じようにこの制作動画も別であげたんですけど、その2つがね、ちょっとお蔵入りになってしまいまして、申し訳ないんですけど、ちょっと幻の動画になってしまってインスタの方に動画じゃなくて、写真だけ上げてるので、それで見ていただければなと思います。第1弾と第2弾とまたちょっと違う感じにはなるかなって思うんですけど、どうかな。あんまりこういう雰囲気とかは今回は決めてなくて、とりあえず置きたいものっていう感じですね。ちょっとアイテムも増えたので、だいたいこのね、本棚上のところは、いつもこのアクセサリースタンドとか、こういう指輪とか、だいたいアクセサリー系が多いディスプレイにはなるんですけど、全く同じアイテムを使ったとしても、配置とか、そのアイテムの使い方とか変えれば、全然ディスプレイ、違う感じになるので、最近鮫島式の、ハッシュタグ使ってあげてくださる方すごく多いんですけど、もしそのディスプレイが飽きたら、またちょっといろいろ組み合わせ変えて、新しく雑貨とか買う必要もないぐらい、配置変えるだけで全然変わると思うので、やってみてください。ついつい喋ってしまう。ちょっと目立つアイテムの配置を先に決めるんですけど、そう、これがね、前回よりパワーアップしたんですよ。後ろ側結構白っぽいんだけど、こっち側がカラフルな感じにパワーアップしました。これ結構私毎回使ってるこのドライフラワーですね。これ3COINS のフラワーベースです。これをここに置こうかな。やっぱ端っこにね、持っていきたがるんですよ、私は。お花系をここに引く前のオフィシャルガイドブックをこう下に敷く形で置いたんですけど、その上に今回はね、クーコを置こうと思ってて、結構最近サマトキが多かったんですけど、サマトキとかクーコはシルバーアクセが個人的に合うかなって思ってて、シルバー系の指輪をね、どうにか可愛く置けないかなって感じで、ただこの上にこうやって置くだけでもちょっとかっこいい感じするな、するけど、なんかちょっとやっぱなんかないかな。めっちゃいいのがあった。これね、こっち側のこの次にやるディスプレイの方で使おうと思ってるガラスのこう筒みたいなのがあって、100均で買ったんだけど、それの蓋でついてたやつなんですよね。多分この蓋はこっちじゃ使わないので、これに入れたら可愛い気がする。でこういう透明だと底が思いっきり映るからめっちゃいいかも。これに空港を入れちゃえばいいじゃん。あんまわかんないか。ちょっとね、細かいところどうしても角度的に見づらいところ多いと思うので、そういうところはルームツアーのね方で確
認してください。ここにこんな、あ、めっちゃいい。いいいいいい。やっぱ透明だからいいね。下が透けてかっこいいな。わあ、これいろいろ使えそう。このディスプレイの方法は。あと今回はこれも使おうと思ってます。ちょっと前に紹介したよね、多分これ。これもね、なんかグッズで、グッズとディスプレイするのにちょっと使えないかなって思ってるんだけど、普通にここに置いてもちょっとこう、わかります？ササラがちょっと映ってる鏡で。あ！やばい！超ちょうどいいのを見つけた。このマイキーの、東京リベンジャーズのマイキーのアクスタなんですけど、立てかけられる感じになる。これめっちゃ可愛い。しかもゴールド系だからマイキーの金髪とも合っていいですね。これね、友達からもらったボディオイルで、あの、知ってる方もすごい多いと思うんですけど、これパッケージがすっごい可愛いんだよね。この瓶っていうか容器がすっごいちゃんとしっかりしてるから重みもあって、すごく気に入ってます。これはもう空っぽになっちゃってるんですけど、もうこれはね、こっち側、右側のディスプレイの方が合う疑惑があるんだけど、だからちょっと迷い中、これはどこで使うか。これはね、セリアの瓶なんですけど、形めっちゃ可愛いよね。で、同じくセリアのフェイクフラワー、これをこんな感じで入れて使おうかなって思います。なんかこういうプチプラの商品を合わせて使ったりするとまた楽しいですよ、すごく。今回ね、これも使おうと思ってて、これは前々回ぐらいの動画であげた紙粘土工作動画で作ってたやつなんですけど、これ紙粘土で自分で色付けとかも全部して作ったやつです。これはもともとはこういう感じでアクスタを立てる台で使えるかなって感じで作ったんですけど、今回ね、使いたいアクスタがあって、これ、この引く前のササラの新しいアクスタなんですけど、これ台紙もすごい可愛くて、ちょっと出すのがもったいなかったんで、こんな感じでもうこれの台として使おうかなって。結構ね、どうにでも使いようがあるなっていう台になって嬉しい。あ、でもなんかもうまとまってきた感じがありますね。マイキーが顔を出してる。やっぱ縫いとかってオタク感がすごい出ちゃうんですけど、やっぱり縫いは私も大好きなので、どうにか飾りたいっていう気持ちがあるので、なんかもう無理やりにでもインテリア雑貨と合わせてどうにか馴染むように置こうっていう感じですね。使えそうなやつを今思い出したんだけど、あった、この、まあ、巾着というかポーチ的なやつを使おう。この雰囲気ら辺がブチャラティに合いそうなんだよね。合う合う合う。さっき言ってたこれをね、もしこっちで使おうってなっちゃった時はまたちょっと変えようかなって感じなんだけど、とりあえず一旦これでこっち側は OK にします。こっちの本棚上のディスプレイがとりあえず終わったので、今度はこの下の台の方のディスプレイに移ろうと思うんですけど、とりあえずまずはこのいつもの IKEA のマグネットボードをちょっと作っていこうと思います。こっちは、アンスタのナイツを中心にディスプレイをしようかなって感じなので、あ、せっかくこのシリーズのね、カードがナイツ全員揃ってるので、それを中心に、この辺はこういうカード系というか、こうディスプレイに使える
ポストカードとか、こう英字のちょっと洋書の切り離しみたいなものってすごいディスプレイに使えるので、こういうボードに貼ったりするだけでも可愛いし、でこういうのはミンネでも販売されてる方もいるけど、メルカリが私は最近おすすめですね。メルカリで洋書の切り離しセットみたいな感じで30枚300円とかで売ってくださってる方が結構いるので、私の推しのね、好きながレオくんは作曲をする子なので、こういう楽譜っぽいのをセットに入れてくださってる方を見つけて、その方から買いました。あとね、洋書だけじゃなくてこういうのもついてきて、小説の切り離しみたいな。こういうのとかは、例えばヒプマイの源太郎とか、あの小説家の子なんですけど、そういうこのグッズと合わせてもすごい可愛いと思うし、やっぱりキャラクターに合わせてディスプレイするのがすごい楽しいよね。あ、でね、こういうカードをマグネットで貼るときに、このマグネットが結構強力だと跡がねついちゃったりするんですよ、この止めてたところに。なのでそういうのが気になる人は、こうやってスリーブに入ってる状態で、この余ってるところ、スリーブが余ってるところにマグネットを合わせて貼ったりとか、あとは私はこの司となるちゃんはちょうどいいサイズのスリーブがちょっとなくて、あのむき出しの状態になっちゃってるんですけど、こういう時はこういうマスキングテープっぽい、ちょっとこう粘着力がちょっと弱いテープで貼るといいと思います。多分こういうむき出しタイプはマグネットでやっちゃうと、このねマグネットの銀のなんかあれがついちゃったりとか、まあそのさっき言った跡がついちゃったりとかがあるので、ちょっと気をつけた方がいいかなって感じです。とりあえず完成、かわいい。よし、ここのディスプレイを始めようと思います。もうこのマグネットボードはここで決まりで、このね鏡なんですけど、これもまあここでいいかなという感じですシールを取ってなかった。これダイソーのフラワーベースなんですけど、まあ、フラワーベースとして売ってたわけじゃなくて、多分これはあの食器とかのとこに置いてたので、まあそういうね飲み物とか入れたりして、こうやって注ぐやつなのかなって感じなんですけど、サイズ的にフラワーベースに使いたいなっていうサイズだったので、これはね本物のドライフラワーです。これはねホワイトナイトっていうねお花らしいんですよ。名前がめっちゃかっこよくない？でまあここはねアンスタのナイツをメインにする飾り付けのディスプレイの場所なので、なんか名前的にもちょっとナイツっぽさがあってかっこいいなと思って、よし。で、あ、そう、今回ここに飾りたいのはナイツの新曲の CD です。そう、これも今回使いたかったんです。これフラワーベースなんですよ。かわいいでしょ、こういう彫刻系というか石像系大好きなんですけど、でこのフラワーベースにね入りそうって思ったのが、これちょっと壁に飾ってたものなんですけど、ドライフラワー、これがね多分高さ的にちょうどいいんじゃなかろうかということで、ちょっと引っ張り出します。あ、かわいい、見て、頭ボンバー頭みたいになってる。あー、かわいいかわいい、いい、いいぞ。
これね、ポップルームで買ったんですけど、キャンドルライトなんですよ。で、この台もセットで。これめっちゃ可愛くない？リトルロマンスの雰囲気にも合うし、今回のミスフレでも全然合うしって感じで、最近のナイツ曲に合いそうなアイテム。これはサリュで買ったトレイなんですけど、このナイツのちっちゃいスタライアクスタ、これがねちょうどいいんですよ。今回はこれも置こうと思ってて、このコットンフラワーがね、秋冬これからの時期にすごい可愛いアイテムかなって思うんですけど、でこれはね、あのバイマで見かけて、海外からの取り寄せだったんですごい時間かかったんですけど、これはねフェイクです。こっち側は手前に本積み重ねようと思ったんだけど、この辺をじゃん、暗くてめっちゃ見づらいと思うんですけど、これはペンダを立ててます。でこれさっき本棚上の方で、あの空港を飾るときに下に透明のトレー使いますみたいな感じで言ってたと思うんですけど、それがこれの蓋だったんですよ。あ、このリボンはね自分で適当につけました。でこれはペンダを入れる用で買ったんですけど、これにお花、これはダイソーかな、ダイソーのフェイクフラワーです。全部それをまあ長さ合わせて切って、で麻紐でちょっと結んで束にしたものになります。でこれと一緒に入れて飾ったら、ちょっとオタク感も薄れて可愛いかなっていう感じで作ってみたんですけど、これはね今日っていうか少し前に、いや結構前だな、に作って、あのオタク部屋の動画としては別にあげなかったんですけど、お部屋をいじった時に作ってみてました。それが結構可愛かったので今回も使うと思います。あのリボンを結んだ理由があって、この茎の部分がどうしてもね透明だから見えちゃうんですよ結構。なのでそれがちょっとかっこ悪かったので、リボンでちょっと目隠しというか目線をこっちに持っていけたらなと思って、なんとなくつけました。ここの空いたところはこの貝殻の形のお皿を使おうかな。じゃああとここなんですけど、ここはねもう置くものは決まってるんですよ。じゃん、これ中に入れてカポってはめられるんですよ。これすっごい可愛くて、このつまみとかもで透明だから、で完全にガラスだから綺麗に中が透けてくれるので、本当にアクスタとか中に入れるのにすごい可愛いなと思って、ちなみにこれは蓋付き、こういう感じ。さっきね空港のところで使ったこういう似たようなトレーがすごい可愛く使えたので、ちょっと似たような使い方をしちゃおうかなってことで、うん、可愛い。やっぱりでね、今これを紹介したんだけど、見てミニバージョンをね、セリアで見つけたんですよ。なんか最近よく見るよね、これ。流行ってんのかな？で、このサイズ感が、もしかして、スタライアクスタが入るんじゃないかと思って、で、買ってみたんですけど、ちょっと高さが、足りなくて、スタライアクスタは入んなかったので、このね、IKEA のキャンドルライトを、入れちゃえば可愛いかなって。これライトつけたら結構綺麗な可愛い感じになるので、はい、という感じでこれで終わりかな。ちょっともしかしたらここからまた調整するかもしれないんですけど、とりあえずこれで完成っていうことで、はい、お疲れ様でした。はい、ということで今回はルームツアーの、
制作過程というかディスプレイ動画をお見せしたんですけど、本編はルームツアーの方になるので、そっちで改めて確認してというか、細かいところもねちゃんと映ってるので、そっちは見ていただけたらなと思います。ということで今日の動画はここまでにします。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。